松田スルーして水沼入っていく、メンデスシュートこぼれている、2点目セレッソ。決めたのは奥野か、バイタルエリアでボール縦パス入りましたね。意図的なスルーから最後こぼれたボール冷静に押し込みましたね。ここですね、スルー、あでごちゃごちゃと、これで流れてきました木本、まあ、早めに斉藤美月は捕まえました。クロス松田陸、うん、おっと、うん、ポストに当たった、左足決まった、最後奥野、多分松田選手が一番びっくりしてると思いますけどね。クロスボール予想外に伸びた、まず牧本選手が背後流れてここからのクロスですけどね、はい、まあ、ちょっとこうねこう長くなった中で、まあ、牧本選手もね、弾き返したフェルナンド、トーラスだ、その後ミドルシュートが決まりました。奥野の弾丸シュート、セレッソ先制です。まあ、セカンドボールをねうまく、まあ、かなりね全然慌ててはないですね、セレッソはね。そうですね、はい、持たれてることに対してね、マルハシです、戻したチャンスだ、清武かわして、あーっと長すぎたが、もう一回打てる、シュート決まりました、先制セレッソ大阪。最後奥野ですかね、奥野ですね、はい、選手に取られるような状況でしたけど、そうでしたね、でもう一回取り返したんですよね、はい、これも早く近くゴール、おー素晴らしい、さっきもニアサイドの速いボールだったんですけど、これも同じような形でうまくかわせましたね、今のは本当その通りですね。さあ出たと思うんですよね、後ろから走り込んで、ほんのちょっとですかね、つま先でさ、奥野、鈴木がこの位置に降りてきて、丸橋キックフェイントからクロスが入る、ヘッドだ、バックヘッド、奥野が決めました、先制点はセレッソ大阪、先制点はセレッソ。もうこういうこの一つ前のプレーから左から右への揺さぶり、これ松田ふわっと浮かせた、今度は清武戻す、ソーザーまた浮かせて松田折り返す、角谷、そして奥野、セレッソ追加点奥野です。流れの中から崩しました、0対2、最後は奥野、ここで一つ光平のミスが出たというのは非常にちょっと大きかったですし、まあ、ここクリアした後ここでシュートではなくこのクロス、まあ、ちょっと縦パスを入れた時に3人の関係性ですよね。